はい、それでは、アフィリエイトメルマガセミナー始めたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということでですね、はい、ではアフィリエイトとは何かということについて説明しますね。まあ、アフィリエイトやったことないっていう方が大半というか全員だったんで、そもそもアフィリエイトとは何かっていうお話をしていきますけども、じゃあアフィリエイトとは何か、じゃあ西本さん、アフィリエイトとは何でしょうか。ざっくりイメージとかじゃないですよ。ざっくりネット上のものみたいな。じゃあ高藤さん、まあ、この商品いいよとか感想とか、感想、はい、感想レビュー、あ、レビューです、はい、レビュー、レビュー、ピピレビュー、レビュー。はい、じゃあ竹信さん、はい、なんか代行というか売りたい人のために代わりに営業をしてあげる、営業代行、はい、イメージだったはい、まあ皆さん正解ですね。なまあ高藤さんじゃなくて竹信さんの営業代行が一番近いですね。近いというかまあ正解ですかね、営業代行。はい、まあ人の商品を上で紹介するのがあるんです。この商品をネット上で紹介する、ただこれだけです。アフィリエイトですよ。なんかいろいろね、ブログアフィリエイトとかなんかメルマガアフィリエイトとかいろいろありますよね。そういうのいろいろあるんですけど、本質はこれです。あのね、人の商品をネット上で販売する、紹介する、まあ、人っていうかね、あの他社の商品、他社、竹信さんだったら分かりやすいと思いますけど、どっちかっていうと、はい、あのドロップシッピングですよね。あ、簡単に言うと、はい、物販系で言うとね、ドロップシッピングとアフィリエイトの差ってちょっと微妙だと思うんですけど、ドロップシッピングはアフィリエイトだみたいなもんですね。ドロップシッピングってしてます？あ、無在庫ですね。そうそうそう、無在庫で、はい、で、なんかリンクとか貼るんですよね、確か。そうですね、私はやったことは、はいはいはい、はい、なんかあのドロップシッピングだとほとんど同じだと思うんですけど、はい、自分では持たないけども、まあ、向こうで直送してくれるみたいなね、僕は関係ないみたいな、僕はただ紹介するだけっていうのはまあアフィリエイトです。僕は自分で、自分の商品をネットで紹介するのも、まあ、一応アフィリエイトですね。自分の商品を ASP ってこれからあのお話しますけども、自分の商品をそこに登録して、それを自分でリンクを生成して自分でアフィリエイトする、それはまあアフィリエイトです。そうするとね、アフィリエイトってなんか難しいっていうかね、なんか概念がちょっと難しいんですけど、まあ要は、人の商品をネット上紹介するだけです。自分がね、リンクっていうものを使って URL ですね、ありますよね、よく HTTPスラッシュ、スラッシュ、これを紹介するのがアフィリエイトです。で、めちゃくちゃ簡単に言うと、これもね、あのリアルと同じなんですけど、で僕がこのペンをね、僕がこのペンを10円で作りましたと。で、お客様に100円で売りたいと。で、直接僕がこのお客さんにいれば売れば90円の利益ですよね。でも、僕が売る範囲って決められてますよね。僕の情報もっていうか、まあ、業者に頼むでもいいし、店舗に出してもいいし、僕の知人に出してもいいし、でまた売上経路を増やすわけですよね。ここでその分 の, その90円が売上になるわけです。でこれをじゃあ
インターネットのね、あの ASP っていうこのアフィリエイトセンターと言われるところに登録して、こうやって商品登録するとするじゃないですか。そしたらここにアフィリエイターさんってよく聞きますよね。アフィリエイターさん、まあ影響力持ってる人とか、サイトで PV が多い人とか、その人がここに登録してるわけですね、この ASP さん。で、僕がこのペンを代わりにこの人に売ってほしいと、この人も客がいるわけですよ、ここに。お客さんもね、PV とかお客さんもここにいっぱいいるわけですから、この人が紹介してくれればこの人たちにも売れるわけですよ。でも僕はこの人たちのことを知らないわけですよね。このエンドユーザーって言うんですけど、このユーザーは僕は知らないわけですよ。人だから売れないです、そもそも。だからここの売り上げはここの売り上げで自分の売り上げなんですけど、プラスアルファでアフィリエイトさんに頼んでお客様にね、やることで販路が広がって売り上げが上がるわけじゃないですか。ただこの人を紹介してもらってるから、この人にいくらか払わなきゃいけないですよね。だから例えばこれが50円アフィリエイトさんにお支払いしたとしても、もともと90円の利益ですから40円の利益です。こっちよりは下がっちゃうけど、もともとこっちにリーチできないわけですから、もともと0円ですよ。この人に頼まなければ、頼まなければ0円、頼めば40円だと食べますよね。だからここの金額はいくら上げてもぶっちゃけいいんですよね。アフィリエイターさんに紹介してもらうのって、この人のお客さんは自分では届かないお客さんたちにリーチしてくれるからいいんですよ。だから極端な話、これは90円な、90円じゃ利益ないか、80円アフィリエイターに上げたとしても10円儲かるから、やらないよりはいいですよね。これがアフィリエイトです。これをネット上でやるからアフィリエイトっていうだけです。これ普通の、これ普通ですよね。これ普通のペン、これを僕が直接使った君に言ったら僕90円儲かるわけです。ただ僕が塚田君のこと全く知らなくて、すいません、東川さんに、すいません、これ何年かに売ってもらえませんかねって言って、で東川さんが塚田君に言ったら、僕の利益は90円ではないけど、もともと東川さん頼まなければ塚田君には売れないわけですから、だから東川さんが塚田君に、100円でね、ペンを売るわけです。100円で、そしたら僕は東川さんに例えば50円あげると、50円ね、そしたら僕も50円あ、僕は40円の利益で、東川さんが50円の利益で、塚田くんに売れたから、僕はもともと塚田くんに売る方法を知らなかったからブラッキーじゃないですか。だから動いてくれてありがとうってことで50円。例えばじゃあこれで東川さんに、これが振りやすくなんですけどね、1000人に売ったとしますよね。そしたら僕はまた次新商品考えたら東川に紹介してほしいんですよ。そしたら今後もね、ずっと紹介してほしいから、これが60円とか70円にするわけです。これがアフィリエイトです。でアフィリエイト報酬っていうのはこういうふうに決まってきます。だからまあリアルがネットだっただけなんで、すごい単純な話です。今これをやったのをネット上でそのリンクとか紐付けとか、これから話していきますけど、そういうのは勝手にできるっていうのが便利で、アフィリエイターっていうのは言います。でも紹介業ですね、アフィリエイターっていうのが。そんな感じですね。だからこれからアフィリエイトもやっていくのであれば、まあ、そんなにね難しいことではないということを最初に認識していただいて、あとブログアフィリエイトとかね、なんかいろいろありますよね。ブログアフィとか、なんか SNS なんとかとか、あとは、Facebook で日給何万円とかね、いろいろありますよね、そういうの。全部ただこれです、ただのこれです。媒体はこれなだけです。では ASP の概念についてお話ししていきます。まあ ASP っていうね言葉が何個か出てますけども、そういうのを専門でやってるサイトがあるんですよ。アフィリエイトセンターって言うんですけどね、アフィリエイトサービスプロバイダーって言うんですけど、 ASP っていうものがあります。このサイトに登録するとアフィリエイトができるようになります。
で、これが私ですよね。で、私が例えば Facebook で、まああと16人で5000人になるんですけど、もうすぐで記念すべきに、ね、なります。じゃあ僕が Facebook 5000人友達いましたと。まあ実際ね、あのリーチする数って10倍って言われてるんで、5万人だとしますね。僕5万人にするリーチをできる力を持ってます。そしたらアフィリエイトセンターに僕が登録しますよね。で、そうすると、そのリンクっていうのをもらえます。リンク、あのね、よくピーってあるやつですね。 URL をもらえます。その URL を僕がこの Facebook に投稿しますよね。で、買ってくれたらもうさっきの流れが成立するわけです。で、ここに商品がいっぱいあるわけです。この ASP ですもんね。この商品を僕が何を選ぶかっていうのは、僕次第っていう感じです。で、この商材っていうのはもう本当に無限にあります。この商品っていうのはこの会社自体も何社もありますし、商品もいっぱいあります。例えば、化粧品も、ね、売れますし、物販であればね、あのさっきのドロップシッピングみたいな感じでこういうのも全然売れます、生成すれば。あとは家具とかね、ダイエット商品とか、今ね登録すれば本当に何でもあります。剣道のやつとかね、剣道の防具とかスノボの板とかね、そういうのも全部できます。だ、そういうのを私が選んで、でこのリンクを生成するっていうボタンがあるんですけど、そのボタンをクリックするとあなた専用の URL がこれですってことにいっぱい出てくるんですよ。それをコピーして、で、ここで例えば5万人いて10人が買ったとする。で、これアフィリエイト報酬っていうね、アフィリエイトしたらいくらあなたにあげますよっていうのがここに全部書いてあるんですけど、ここに書いてあるやつが例えば1件につき5000円あなたに渡しますと書いてあったとしたら、これ5万円ですよね。5万円私は5000人友達がいて約5万人にリーチすると、例えばですよ。そうなった時に、5万円僕は利益を得れるわけです。1回の投稿でですね、例えば、まあ、何回か投稿するパターンもありますけども、例えば1回の投稿で5万円報酬が得れたとしたら、これはもう文章を考えたのは例えば5分だったとしたら、これもたった5分で2級5万円です。そう、まあ、こういうのね、いいとこ取りしてああいうキャッチコピーで作ってあるんですけど。そうそうそう、まあそういうことになりますよね。こういうのが例えばあの有名なアフィリエイターさんだったら Facebook もあるし、アメブロもあるし、 Twitter もあるし、自分のね独自ブログのワードプレスもあるしとかやると、ここにもう何万人っていうわけです。その人たちに全員に宣伝するから、これがかける4になったりするわけですよ。そうするともう何十万円ってね、いきますし、これ1日の話ですからね。例えば1日でこれだったら、例えば20万じゃないですか。1日20万でかける30日600万ですよね。こういう計算になるわけです。このアフィリエイターっていうのは、この集客媒体をいかに増やすかっていうのがアフィリエイターの仕組み、あの仕事です。だ、商品は人が作ってくれてるわけですからね。商品と販売する仕組みが作ってくれてるわけです。だいたいこういうアフィリエイトセンターにあるのは、これ選んだらこのリンクにが、このリンクを飛んだらこのセールセンターっていう長いのね、よくあるじゃないですか。で、もう申し込みボタン、これも全部この会社が用意してくれてるんで、もうこのリンクを紹介するだけと。だからこっちは集客を頑張ればいいという話ですよね。で、アフィリエイターさんでメルマガやったらいいじゃんみたいな、よくあるじゃないですか。で、今日もメルマガセミナーのことなんでメルマガのお話しますけども、こうやってね、常に拡散してるんですか、いろんなところにね、アフィリエイターさんっていうので、これ全部街ですよね。ネット上に置いてあって、それを見に来てくれる人たちを集めてる PV とかね、あるんですよ。でもそれだと結局弱い、見に来てくれないこともあるし、一回見ても帰っちゃう人もいるんです。
だからメルマガっていうものを用意して、アドレスをね、メールアドレスを取ることで、お客様のメールアドレスをここでゲットすることで、もうこっちからアクションすることが可能になります。こっちの媒体って自分からアクションできないじゃないですか。直接メッセージとかできますけど、なんか友達の友達でたまたまタイムラインに出てきた人とかって特定できないです、なかなかね。向こうは 見れますけどね、こっちのことは。なんか僕もよく言われますけど、この前なんとかなんか言ってましたねとか、だから初めて会った人でもなんか Facebook でこの前なんか焼肉食べててすごい美味しそうでしたねとか言われるんですけど、いや俺知らねえしみたいな、いや俺知らねえしみたいな、あなたのことみたいな、そういうのも起こりますから、そういう人をなんか一つにまとめるってイメージですね、メルマガとかって。しかもこっちから強制的にメール配信できるから、強制的に宣伝することができるんですよ、もう悪く言えば。だからメルマガがいいって言うんですよ。ただメールアドレスを取るっていうのがまず難しいんですよね。実際登録してもらわなきゃいけないんですから、めんどくさいじゃないですか、みんなやらないんで基本的には。だから登録させてもらうっていう作業が一番大変なんです。でもそもそも登録してもらう作業をこうするんですけど、これもプレゼントをね、渡して登録したりとか登録させたりとかするんですけど、プレゼントを作るのも大変だし、そのプレゼントをあげますってページを作るのも大変だし、でプラスアルファはそもそもここに導入する前にこれの主力媒体がなきゃいけないんですよ。だからよくあるメルマガアフィリエイトとかっていうじゃないですか、あれ一番最強に難しいビジネスです。あれも最終形態です、ネットビジネスの。だからメルマガアフィリエイトやりましょうっていうセミナー、セミナーとか塾とかありますけど、あれはやめた方がいいと思います、僕は。まずね、メルマガを配信するスキルもないし、コピーライティングスキルもないんで、まずよ、響く文章も作れないのにも変わらず、原則値学んじゃうと、なんかね、いつもお話ししてるんですけども、ビジネスって集客、教育、販売なんですよ。この3つしかないですよ、流れは。この流れしかないです、基本的には。これがアフィリエイトリンクだったとしたら、教育をしなきゃいけないですね。いきなりアフィリエイトリンクを置くのも誰も買わないですよね。僕が例えば今日、西本さんに Facebook でつながって、今日お疲れ様でした、これ買ってくださいって言われるけど買わないですよね。そう、それと同じです。だから教育が必要なんですよ、集客。だからまず集客をして教育して販売しなきゃいけないです、流れはね。ただ集客っていうのはその今言ったここですよね、 SNS のところ、いっぱい人がいるところにアクセスするのが集客で、ここから誘導する、まあこの記事でもね、教育できるんですけど、前から同じその欲しくなるようなね記事を書けば誘導できるんですけども、それだとちょっと弱いと。またなんですね、このメンバーの話もありましたけど、来ないかもしれない、見に来ないかもしれないですね、そのセールスかけた時。それもあるから、じゃあ教育するためにはどうしたらいいんだろう、効率的な方法はないだろうって言った時にメルマガが使われるわけですよ。でメルマガで毎日配信して、自分のことを知ってもらって、で商品の良さとか説明して、でこの商品はどんなに、この商品を使ったらどんなことになるのか、この商品を使ったらどんな未来が訪れるのかとかね、こうメールがバーッと流れてきますよ。最後にこれ買ってください。だからここが教育なわけです。だからメルマガアフィリエイトっていうのは、じゃあメルマガアフィリエイトやりましょうってなったら、そのこう教育の部分を学ぶっていう意味ですよね。この部分です、教育の部分をメルマガアフィリエイトっていうのは教育の部分です。じゃあ集客どうするのって言ったら、じゃあ適当に SNS でし登録してもらってアドレス収集してくださいって、いやそこが一番難しいんだよみたいな。そう話なんですよ。僕一番最初に買ったのがこれです、この商品だった、メルマガアフィリエイトの商品でした。アドレスはまあその辺で適当にね集めておいてみたいな、いやそこが一番難しいんだけどとか思いながら、だからここばっかりよね、ずっと僕の、そうそう最初のは、メルマガアフィリエイトじゃなくてメルマガプロダクトローンチっていうやつだったんですけどね、
プロダクトランチっていうのはそもそもここの商品自体も自分で作るんです。アフィリエイトじゃないですよね。アフィリエイトは他の人の商品を売るだけだから、教育のメールだけしてればいいです。でリンクを貼ればいいだけ。でもプロダクトランチっていうのは商品すらも自分で作らなきゃいけないんですよ。商品作って、申し込みページ作って、決済用意してね、そのメールも全部書いて、でさらに集客しなきゃいけないです。これ全部やらなきゃいけないってね。プロダクトランチ全部やらなきゃいけないと僕一緒に最初買っちゃったんですよそう今考えたらね、今買うべきやつぐらいですよ実際。だからね、そのああいうネットで販売されるやつとかって、そういうの分からずに結構買っちゃうパターンが多いんですよね。自分に合ってるかどうかとか、今の現状にその今の現状にマッチしてる商品なのかどうかとか、その何、小学生がいきなり数学の教科書買っちゃったみたいなんですちょっと分かんなくてでもバカ、数字強くなきゃいけないと思う、分かってるけど、分かってるから、なんか勉強しなきゃいけないと思ってるんだけど分かんないから数学2とか買っちゃったみたいな。そもそも足し算もまあできないねみたいな、いきなりね、因数分解とか出てきちゃったみたいなそういう感じです。だから情報商材とかね、買うときも注意してください。そういうの、あの、ね、自分のレベルなのかどうかっていうのが一番大切 なのでだからその代わり、だからそのさっきも言った対面とかね、そっち系はそういうのをちゃんと、ね、聞いてできるじゃないですか。だからそれもいいっていうのはありますよ僕も基本的に対面でやってるんですけど、やっぱりその毎回一人一人そのレベルが違うんで教えること変わってきますよね、どうしても。今までさっきも最初に聞きましたけど、そのやったことありますかとか、アフィリエイトって知ってますかとかね、そこから入るんで。情報商品とかってもうね、動画作られてあるわけですから、無視じゃないですか。そのこれを覚えてください、終わりですから。だからそこが結構難しいところがありますだから最近の事例で言うとね、塚田さんも、塚田さんは聞いたことあるかもしれないですけど、21の子が、僕を教えて1ヶ月半で月収120万いったんですよ。それはなぜかというと、その人はたまたまセールスが得意で、前職がセールスの人だったんですよね、その営業やつで。だからじゃあとりあえずさっさと転売でもアフィリエイトでもいいから結果出して、でそれコンサルやったらいいんじゃないって言って、で1ヶ月で、転売やらせて実績上げてやってもらって、でそれコンサルするっていうのをやらせたら、もうすぐ100万超えました。そういうのがあります。